集中の者もいるが。バグオン行かねえのかよ。うわっ、出口が充電が遅えんだよ。ヴィラン探すぞ。救助活動はモブどもに任せてろ。まだだ。え、ゲームオーバーだ。なめて真似してんじゃねえ。文句あんなら面と向かって言え。いいだ。特別参加者倒せ。来たな。褒めてんじゃねえ。お荷物抱えて戦えってか。クソだな。4人捕まえた方ハンデってそういうことか。なわけねえだろうが。俺様のうちらも作戦。てめえら足引っ張んなよ。おい、なんかあったんか、ワンホール。んじゃねえよ。成長してんのか後退してんのかわかんねえな。暴発。てめえら人に守秘強要しといてバンバンコソコソしてんじゃねえぞ。逃げやがって。何笑っとんだ。そういうのがマジでイラつくんだ。やめろクソが。違うかな。出会ってる。見てろやクソでかい。あ、てめえとやった時より強くなってんぞ俺。いいからついてこいや。高少年、おせんべいのロマが。耳は常に音で雑魚どもの位置を探っとけ。威力はねえが使える。それとだ、隙は伺うもんじゃねえ。動いて作るんだ。俺が先頭で上を進む。てめえらは俺をサポートできるようにしておけ。ギリ耳バカが。いいかオラ三下、とりあえず俺についてこい。はい、終了。はよしろや。うぜ。全員近くにいらっしゃ。てめえらが危ねえときは俺が助ける。俺はもっと強くなってんぞ。虫は反射が早えな。勝負は必ず完全勝利。授業だろうが逃げたぞ探せ。本当に強えやつの勝利だろ。切り直す気か。クソが舐めやがって。進行つけてんじゃねえぞ。いけ。俺が助けるで、俺が危ねえ時は別筋だろ。任せるぞ。チームワークだ A 組。オールマイトをも超えるナンバーワンヒーローだ。あってねえよ。昔も今も俺の目標は。じゃあおめえやりゃできるのな。必要以上の損害も出さず。ヒーローだし、不良が子猫を拾った感じだな。うち人間だし。どけかす。四股歩行場にいないけど。風邪でも引いてんじゃねえの。うっせえな。んなこと言いに来てんか。てめえには絶対超えられねえよ。てめえには追いつけねえ速度でだ。
俺は先に進んでんぞ。すごかった。きっすげえ。あの悪態だらきをしなきゃだね。あの力、先生たち止めに行ったんじゃないの？ビビってんのかこれ。おれー出せー。先代の個性ヤバくなら出るもんだろうがこういうのは。力が溢れて抑えられなかった。いつもここで話してたんか。うん、かっちゃんも来ててびっくりした。オールフォーワンが関係してんじゃねえのか。じゃあ現状てめえが初ってことだな。ゴミ。ゴミはダメよ。おい、なんかきっかけらしいきっかけあったんか。オールマイトは知ってたんか、今回のこと。黒い古戦こと。扱えねえなら意味がねえ。帰る。危機感が足んねえんだよ。もっと僕じゃひょっこり発言すんだよ。で、その状態のてめえを。なるほど、あいつと同じじゃねえか。何だも。鋭いのに鈍いね、半分やる。それは大変だったな。疑って悪かった。すげえことになってたな。働け。んじゃ何分だじゃヒーローになれんだよ。30分。おいおい、気絶しやがった。痛え目見る覚悟がよ。てめえら覚悟はねえのかよ。てめえ今のは自殺ならよそでやれ。女の人の方は。ねえわクソが。おい、いい子だね。語彙力この野郎。完璧じゃないか。うん、うん、すごいな二人とも。闇一星の粗悪品を使うからだ。なんで真っ暗なんだ。全員出かけてんのか。仮面しとく。びっくり、こんなに食えるか。おめでとう。適当こいてんじゃねえぞ。いつ仲良くなったんだこれ。そう見えんなら眼科か脳外科行った方がいいぞ。爆豪勝樹くんにお話を伺いたいと思います。くいやー、爆豪まるまるカット。画面見切れっぱなし。なんだそのシステム。時間とシンクは比例しねえんだよ。システムってなんだ。知らねえよ。一人だとインタビューはまだマシね。わかった。俺は適当なことは言わねえ。黙ってついてこい。露出増えて忍者や。次から頑張ろうぜ。ワン・フォー・オールの新しい力。思い上がんな。てめえなんぞが俺に影響を与えられるわけねえだろが。学校で紹介してくれるって。おお。こそこそと何でくれ。じゃあインターンも。ピョロで喜んでんじゃねえ。決めてねえ。私は君に外を。爆殺を。爆殺鏡。爆殺。小学生かな。ボスったんだよ。温めてたやつ全部な。今さらうぞうむぞうに学ぶ気ねえわ。来てんじゃねえよ。でもまあおめえ締めいっぱいあったしな。体育祭で行きてえとこ行けんだろ。その時再び名を聞こう。ナンバーワンヒーロー。もし行くあてがねえなら頭をもたげてきて。まあトップの現場見れんなら何でもいいけど。北欧の時から思ってたが。きちいな。許可していただきありがとうございます。俺だったら全部っぱできる。3人で。あ、ナンバーワンヒーローの活動しっかりと学ばせてもらいます。指示お願いします。さっきの俺の方が早かった。ムカつくね。速さっつうなら時代の先を読む力がつくと思うぜ。これはどうかな。ええ、そんじゃ早く仕事に取り掛かりましょうや。パトロール班に至急連絡しろ。だからだと遠い。面白い。プロのお株を奪えってことか。そういうこと。100件以上捌くんだろ。何してんだよ。爆豪、ひとまずは
ナンバーワンの仕事を直接見れるっつうから来たんだが。見えるよ。何かこう違う形で。だがその前にデク爆豪席か。うぜえ。しました。この方法を今の黒鞭に転用できれば理屈上では実践。逆に何ができねえのか。俺は知りに来た。一つしか持ってなくても本心だ。くすげえ。いてら。うるせえな。さっきからてめえなんでいいんだ。俺は三つ全てをこなす方針だ。ナンバーワンを超えるために足りねえもん見つけに来た。待てや。この間に一回でも俺より早くヴィランを退治してみせろ。事件事故があれば誰よりも早く現場へ駆けつけ。俺のバカのパクリだ。つうかてめえ今気づいたんか。バクを気づいてるか。てめえが気づいて俺が気づかねえことなんてねえんだよ。何かと言ってみろ。ちっせ。後で追いつくよ。できな。ここは任せて。冬はギア上げんのに時間かかんだよ。言い訳をするのか。確かにいい移動速度、申し分ない。まずはどちらか一つを無意識でお課題を与えよう。なんで毎度こいつとセットなんだよ。ならばまずはエアフォースとやらを無意識でできている。そうだな。エピショットと同じ要領だ。なんで要領知ってんだてめえ。本当に距離を取れ。同じ反復でも学校と現場とでは経験値が全く違ったものになる。こっちが先に気づいたのに。またかよくそげ。プロの世界で僕らはひたすらエンデバーを。副次的な方は一旦忘れろ。バニー朝からでけえ声出すな。全員部屋へ戻ってしっかり休め。まだやれる。かっちゃん惜しかったのは俺だバーカ。てめえは足押せんだよ。よって俺が上。そうだな。聞け。おはようございますバーニー。あっ行くぞ。一朝一夕に身についたりはしない。現状維持は交代。あなんでだ。くそげ。今からでも行ってこい。やっぱ友達じゃなかったってよ。なんでだ。なんでじゃ。この度はわざわざお招きいただき ありがとうございます。弟子まで分析すんな。てめえのしゃべりで麻婆の味が落ちるわ。ヒーロー科のクラスメートでミロリアと爆豪。はじめまして。突然ごめんね。ショートは学校でどんなの食べてるの。じゃあ俺も食べてた。ああどうだろう。手伝わせちゃって悪いな。俺のいるところでてめえらが話してたんだよ。あの食器を。はい。晩飯とか言われたら感じいいのかと思うわ。普通四川麻婆が台無しだっつ。あの僕たち轟君から事情は伺ってま。つうかよ、客招くならセンシティブなとこ見せんなよ。まだ洗い回ってるけ。あ、いけない。いえ、そろそろ学校に送る時間だ。だからあんな面してたんか。お父さんが、お母さんが入院して間もなくの頃だった。ごちそうさまでした。四川麻婆のレシピ教えろや。うん。K ってなんだ。ナンバーワンならもっとでけえ車用意してくれよ。ファイヤーに文句言う高校生か。頭引っ込ろうじゃねえか。車さん道の白線だ。守れんだ。ぶっ潰す。ユーバーだろうが。溜めて放つ力の凝縮だ。食えねえんだよ。凝縮。怪我はねえよ。おいあんた、色をやれちゃうみたい。これしゅわ。白線野郎は。なんだっけな、ナンバーワン。
この冬一回でも俺より早く。うるせえ。なんでヴィランを退治してみせろ。クソデキモブは車に乗っていた皆さん、ヒーロー名爆豪だよね。ちげえ、急に塩らしくなりやがって。ガチャもうちっと悔しがれ。言わねえよ、てめえには絶対教えねえ。くたばれ。見事だった。あ、ダメだ、てめえもくたばれ。先に教えるやついいんだよ。考えながらじゃ。ヘイガイス、み、緑役爆豪何してんだ。深い爆豪少年も、君どこまで登り詰めるのって具合だ。やつれ、おい爆豪、てめえ冬を克服したのか。するかアホが、足口で能力の底上げ。爆豪どうでもいいから話進めろ。俺の貴重な時間をあんたらに割きたかねえんだよ。残念ながら2代目3代目に関してはだが進めねばならない。てめえは個性なら何でもすげえんだろが、雑魚勝ち剣芸。それいろんな方面にひどいよ。爆豪少年の言うことも間違いじゃない。こいつもそうだが、どれも特に強え個性持ちってわけじゃねえんだな。聞いたこともねえやつばっかだし。歴代との接触はないんだね。はい、第5代継承者ラリアット。で次はクソナードに何習得さすんだ。どうりでどいつも早死にだ。てめえは俺がすでに可能なことに時間を費やす。その間インターンで俺はさらに磨きをかける。勝ったー。俺は爆破で受ける。開きって誰だ。俺だ。姉ちゃん泣くぞ。肉を禁じたらダメに決まってんのか。イカれてんのか。手伝えよ。かっちゃんと普通に話せる日が来るなんて。くそげ、うまいな。てめえが下手すぎんだよ。死ね。